アートとデザインの違いは何でしょうか。先日国立西洋美術館にて開催中のピカソの企画展に行ってきました。ピカソやマティスなどの作品が多く展示されていて、最初はすごく興奮したのですが、見ているうちに芸術というよりデザインのようだなと感じてしまい、鑑賞の足のスピードがぐんと速まってしまいました。その後自分の中でデザインは大衆に向けたもの、芸術はアーティストが良ければそれでいいものと考えたりしました。そうなると芸術は私たち大衆が見て何か感じることができるのかなという正体不明の不安感に襲われて、今絶賛美術鑑賞スランプ中です。改めて五郎さんなりの美術館へ行く魅力を教えてください。質問なんかグニャグニャしてポイントがどこかわかんない。あともう一人さ、このさ、いつも見ていて思うのですが、画家さんとイラストレーターの違いって何なのでしょうか、うん、そもそもそこに明確な違いはあるのでしょうかっていうご質問もあるじゃない。はい、これでおとついさ、三浦淳さんとさ、はい、8時間この話題でうっかりな、うっかりタバコが吸える飲み屋見つけちゃったんだよ、まあ、あんたたちいつまでいるんだっていうなんで、あの三浦さんとか俺たちが若い頃ってさ、イラストブームだったの。いろんなあの、まあ、横忠則さんとかもあれイラストレーションって言われたわけだよ。でなんとなくイラストの方がかっこよかったの、アートよりあのファインアートより、ね、それで三浦さんなんかは自分はイラストレーターだって言うわけ。アーティストじゃないっていつまでも言うわけでも毎回毎回言うのもさ、見苦しいって、もうアートだって認めたらどうだって言うんだけどね、はい、違うって言って、何が違うんだって言ったら、絵を売るか売らないかだって言うわけ、うん、まあそうだね、作品そのものを売るのがアーティストで、作品そのものは売らないのがイラストレーターだと、うん、それが一つだと、うん、であとは頼まれて描くのがイラストで、頼まれもしないのも描くのがアートだと。確かに。じゃああんたの物がアートじゃねえかよって確かにそんなツッコミをしながらさ延々と話してたんだけど、まあそういうことなんだよね。で多分だから要するにデザインだとかイラストレーションだとかっていうのは、要するに注文があって、書くと、はい、で、言ってみればさ、絵という物体を売ってるわけではなくて、うん、その自分 の, あのアイデアとか技術とかそういう形のないものを売ってるんだと、うん、いう。でそういう、その商業性においてさ、何かファインアートよりも価値が低いと思われていると。うん、だけどじゃあそのファインアートはどうかっていうと、ファインアートはファインアートでもっと違う扱い方で、今度骨董品とかみたい、骨董品とかさ、それこそいつも言ってるけど株だとかさ、うん、そういうもんとかと同じような感じで投機の対象になっちゃったりしてるじゃない、うん、だからどっちの方が商業的なんだよみたいな、うん、こともあるよね。だから違いとしてはそういうとこだと思うんだけど、じゃあどっちが上かとか下かとかっていう問題でもないような気するけどね、うん、どっちでもいいんじゃねえのって感じ。特に見る方にしてみれば、自分が好きだったらどっちでもいいんじゃないかって思うんだけどね、うん、どうなんですかそこ。和田さんなんかどうですか。和田さんイラストとアートで違うですか、違うと思いますか。いや違わないような気がします。デザインは売れる、うん、だと思うし、あとは作家自身のオリジナルものを描くような、うんうん、って言うけどさ、うん、まあ、アートの方もある程度マーケットってものを意識 してないか、まあ、全員がそうじゃないけど、うん、結構してる方が売れるんじゃないの、アートも、うんうん、なんか、いやそれでなんか、まあ、宮さんとかからしてみれば、物自体を売ってる方がもっと商売臭いって言うんだよ、うん、おー、なるほど。絵というもう物をこう売っちゃう、
売っちゃってんじゃん、はい、それはもうなんか魚とか肉売ってるみたいな感じでそっちの方が商売っぽくて嫌だって言うんだよ。原稿料、イラストの原稿料安いけどね、その絵自体を売ってるわけじゃないからみたいな。うーん、うん、まあそう、経験学学で面倒くさくどっちでもいいよなっていう話になって結局結局どっちやってる方が楽しくて見てる方が楽しければどっち、どっちでも確かにいいよなと思って。だから見る方はさっきの、最初のご質問いただいた方のね、はい、美術鑑賞スランプ中ですって言うんだけど、そこは考えなくていいんじゃないの、うん、もう本当に最初すごく興奮したんだけど、見てるうちに芸術というよりデザインのようだなと感じてしまい、だったらそれでいいんじゃないの、うん、うん、デザインであろうが芸術であろうが、それがまあ自分が好きか嫌いかで見てしまっていいんじゃないかなって、うん、今ちょっとコメントで、あ、そういえばと思ったのは、ルネサンスの画家たちはイラストレーターになるんじゃないかって注文で書いてるからね、はい、注文で書くのがイラストっていう定義だと、はい、そうなるよっていうのは俺も皆さんに言ったんだよ、はい、だからその定義どうなのって注文で描くのが安かったら近代以前の画家みんなイラストレーターだよって。 で、ね、でも僕は感動して見てます、ね、うん、だからあんまりまあでも物を売ってるからねまあそれは複製技術がなかったからだけどね、うん、でもそういうお話を三浦さんとプライベートでもされてるんですね。延々そんな話だよ。じゃあ三浦さんはあの僕らとコラボでも持ってきていただいた仏画は、うん、もう自分で大切に保管され、自分で大切に保管しちゃってるもんだから、はい、書き足しちゃってるらしくて、これがまた画家さんの題目、これまたこの間諏訪さん、諏訪敦さんともあれしたんだけど、置いとくと余計なもん書き足しちゃったりとか。完成って基本ないんだと。やっぱりそれは作家さんにとっては多分そうだと思うよ、うん、そう、俺たちですらそうだもん、あの文章ですらいくらでも直せんだもん、それで直したからって良くなるとは限らないんだけれども、いくらでもやれちゃうんだもん、でなんて話をさ、瀬尾さんとしてたんですよ。だからね、画商っていうのはね、それを止める商売なんですって言って画商の人が言ってたけどね良きところで作家からね作品を奪い取ってね、それ以上手を加えさせないようにするのが画商の大事な仕事ですとかって言ってたけどね、うん、そう書き足しちゃって、なんて、いや、なんだっけかな、なんかこの番組に持ってきてもらった仏画に、なんか柳沢慎吾書き足したとかって、なんで、なんで、なんでだよ。ちょっと見たいですけど。そういうやつがいるからだよ。はい。最後、結論出ないよって、そうですよ。